鶏のタレが一番うまかったな。はい、考えて難しい。そうだよ、持っててあげるよ。はい。あれ作ってあげる。いつもどっかに行くとする。もうポッケ見ときな。言ってんだけど忘れちゃう。よこのポッケに入ってるからなんかちょっと。あ、これ過ぎちゃった。多分いらん。大変だよ、お腹いっぱい食べちゃった。すごいね、最終日帰る時間が決まってないというね。素晴らしい。すぐでも大丈夫。一回これになると気持ち悪くて嫌いなの。本当だよ、もういけないよ。うちなんか特に。結構ダメだし。だから次はあれだね、まあ6月はほら海外旅行行っちゃうから、まあ行けないから、7月でね、7月の最初の週間まで休みだったのね。その時に半田河原がある。半田河原はちょっと荷物を少なめにしよう。あれちょっと星の子見えてきちゃってんじゃん。こんな自由なキャンプがあるって知らなかった。しかも安くて。
かにくいって洗いたいもの入れた再利用する